どうもこんにちは、エレクトロンでアプリを作るの続きです。今日はですねメニューを作ってみたいと思います。エレクトロンのメニューここですね。ここに当たるものをカスタマイズできるのでここをやりたいと。でやる方法はエレクトロンのメニューで探すと、ちょっとこっちでいいか。こっちスクショ載ってるんでちょっとスクショだけ、Windows で言うとここ、 Mac で言うとこれですね。はい、Windows はまだ対応してないんですけど、まあ、そこの、出方を変えたいと。で、変えるところは、変えるところというか、やり方としてはこんな感じで、メニューっていうのがもうあって、それでなんかゴニゴニ書いて、行って、長いな。これかな。ビルドして、メニュー作って、セットアプリケーションメニューっていうのをやってあげると、変わってくれるらしいです。でどうしたいかを書く と、ここに、アプリ名があるんでこれは活かします。エウロパとかして後ろに次ですね、ここの次に、サーバーズっていうのを作って、まあ、こっちはまあデフォルト でサーバーズの方はすらなんとかほげほげ、なんとかかんとかっていうパスをこういっぱいこう起動してるだけ出したいと。おいで、どうしようかな。これ長くなると思うんで、こう、下っていって、その先に http://localhost の8888だよ、みたいなのを、こう、出してあげたいって感じですかね。この辺になんかいいなのか。これですね、これ。これで、ここに、これ、サーバーズってなってて、まあ、ここだけこう、いっぱいあって、で、まあ、こんな感じですね。こんな感じのがここに来てて、で、ここにまた矢印があって、で、ここ下ると、HTTP のローカルホストの何番みたいなのが出てるというのにしたいですかね。はい。まあ、やっていきましょう。あとですね、前回ですね、人月の神話っていうの本が、あるみたいな話をしたんですけど、まあ、その本あるんですけど、本を勧めるの私好きじゃなくて、本は自分のタイミングで読んでください。誰かに勧められて読むとその時の理解度によってはなんだこのクソ本はってなっちゃうんですよ。すごくいい本でも。なのでなんか自分が欲しいなと思ったタイミングで読まないと、せっかく良書と呼ばれてる本も全然身につかないので、はい、はい、自分のタイミングで読んで、本屋行って立ち読みして、あ、なんとなく理解できんなくらいのタイミングで読むのがいいと思います。はい、なんか無理して読まない方がいいという話ですね。はい、まあいいや。で、次が、何すんのっていう話ですね。で、あれを作っていきます。まずは丸コピしちゃいましょうかね。リクワイアでメニューをもらうので、ここだけ、ここに書いて、で、このテンプレートっていうこのどでかいやつを丸ごと持ってきて、ここまでですね。ここまでをやると。で、ここに作ろうかな。コンスト、リフレッシュメニューにしましょう。引数は何もなくていいはずなので、こうしておきます。で、例のごとくなんか下からやっぱ直っていくので、順次直していって、はい、これでいいかな。全部直った。まだ直ってない。はい、これで良さそうと。で、リフレッシュメニューはイズマックって何？イズマックこれだな。プラットフォームがダーウィンかみたいなので、コンスト、イズ、マック。ちょっとエラーだけちょっと先になくしちゃいます。イズ、マックで、これでいいと、これでいいと、これでいいと。で、クリックとこれが逆だっつってんで、こうします。で、これはね、わからん。なんか片手切りのエラーですね。
とりあえず、いらないとこ削っちゃおうかな。はい、どうしようかな。これですね。これが、ゲットネームでやってるんで、ここに当たるものですね。コードっていう、これがエウロパーになって、なんかこの辺の一般的なやつが出ていると。でアバウトがあって、セパレーターですね。でサービス図があって、セパレーターあって、ハイドアザーズがあって、アンハイドがあって、セパレーターがあって、クイットがあると。まあいいんじゃないでしょうか。で、この下は、ファイルとかなんで、今回はいらないやつなんで、ざっと消しちゃいます。で、これが、クリックとかいいのかな。まあいっか。これも消しちゃおうかな。ちょっとクリックイベントをハンドルできるやつが、ソースで一旦欲しいので、これだけちょっと残して、でまだエラーになると。そういう場合は、ここの型定義は何かっていうのを見に行きます。見に行きます。でメニューアイテムコンストラクターオプションかメニューアイテムなので、こっちかな、これですかね。クリックとかロールとかあるんで、これですね多分。よいしょ、これなので、これがイズマックでどうこう、これめんどくせえな、これ。これテンプレート自体がこれの配列ですね。あ、でオプションではないか。はい、でテンプレートがおかしいって言ってるので、待って、これを消すと直ると。ここだ。全部消して直ると。これどっか間違えてるんでしょうね。アバウトがダメなのかな。セパレーターはダメじゃん。あれ、全部ダメ。一旦こうしておきますかね。はい、このサブメニューは、サブメニューがおかしいんで、サブメニューの定義を見ましょう。サブメニューは一緒だな。メニューこれじゃないので、ロールがあるから、ロールね、ここにないやつがアバウトって、あるな、アバウト。ちょっと一旦これで、サブメニューはコンストサブメニューを作っておきましょうかね。こうかな。でこれを持っていくと。この手のエラーが出ると結構大変なんですけど、これだ。これだけ？このロールがないんで消します。で、サブメニューはこうでいいと。あ、大丈夫だ。通った。はい。これでいいと。で、リフレッシュメニューをどっかのタイミングで呼びます。レディですね。レディで呼びましょう。一旦これで、NPM スタートします。はい、ここでエレクトロンだけ出てるので大丈夫ですね。これパッケージしないとエウロパってなってくれないはずなんで、一旦これで大丈夫そうです。クイットとかやるとちゃんと消えてくれますね。バッチリ。OKOK。これでいいと。で、あとカスタムメニューを追加していきましょう。さっきのコードのとこに行って、これでしょうがないよねと。で、Mac じゃなければ何も追加しないっていう風になってますね。で、その後ろに、よいしょ、追加のやつを
定義していて、これがサーバーズに変えましょう。でサブメニューがこれサブメニューをなんとか書く方法はないのかしら。多分これ定義がちゃんとなってないからだと思うんですけど、ね、テンプレートがエラーになっちゃうもんね。どうしたもんかと。まあいいか、こっちに書いちゃいますね。コンストサーバーサブメニューズ、サブメニューを作ります。しょうがない。でこれがこうですね。でサーバーサブメニューをここに定義しておいてあげて、で中身はこのクリックとこれにしたい。はい、テンプレートが起こってるぞ。あ、ロールサブメニュー、あ、ロール、ロールじゃねえよ、これラベルでしょ。あ、だからか。間違ってました。いつのタイミングで間違えたんだこれ。はい、あ、ラベル、あれ、ラベル、ラベルクリック、あ、いいんですね。で、ちょっとクリックは一旦コメントアウトして、ラベルにこのウィンドウの、ウィンドウですね、これの中身を入れたいので、あ、ちょうどいいや。こうですね。でマップしてあげたいんだけど、オブジェクトキーですね、キーズで Windows でマップしてあげますと。これ長いね。キーでこんな感じですね。でここでリターンで、この辺の情報を返してあげるようにすればいいということですね。よしと。はいと。ってかな。はい。でこれでキーが取れるんで、これを OK ですね。これでいいんじゃないか。そしたら、サブメニューに、K だからルートの、フォルダのパスが、ディレクトリのパスが出るので、これでいいはずと。でリフレッシュメニューを呼ぶタイミングを考えなきゃいけないですね。増えたり減ったりしたタイミングで、起動、呼び出してあげることで、メニューをリフレッシュする必要があるので、増えるタイミングはこの辺ですね。URL が揃ってから、増やしましょう。はい、ここでリフレッシュメニューを呼びます。で、死んだ後ですね、ここでもう一回呼びます。はい、そうすると、サーバーが死んで、Windows が減ったタイミングで呼ばれると。で増えたタイミングでも、ここなんですけど、増えるタイミングは、まあ、ここで呼び出すことで、ここで呼んじゃうと URL が空なんで、 URL 出したい時におかしなことになっちゃうのでやると。で Windows の変更があるところなんで、これであとググってググるわけじゃないか、見ていけばいいですね。はい、変わってんのはこことここなんで大丈夫そう。はい、 OK で NPMランパックかな。はい、ランパックしてあげて、リストの Mac のエウロッパを起動してあげると、出た、エウロッパと出て、サーバーズがなしと。いいね、勝手になしで出るんだ。よしよしと。でこの状態で、サンプルを起動します。で起動かかると、来た来た来
来ましたと、まあ、クリックしても何も起きないんですけど出たと。でサンプル3の方を起動してあげると別のサーバーが立ち上がって、はいはいはい、来た来た来た、サンプル3とエレクトロンと出ると。で閉じると減ると、閉じるとなしになると。いいですね。で今パスしか出てなかったんで、URL も出すように変えてあげましょう。URL 出すにはメニューですね。メニューが、さっき見て分かったんですが、メニューアイテムコンストラクターオプションズで、サブメニューがメニューアイテムコンストラクターオプションで、これ入れ子になってるんで、サブメニューっていうのを追加していけばいいような感じなので、サブメニューを作って、ラベルを Windows の K の、URL にしてあげれば、エラー出てない、これでこう入れ子で中にこうまたメニューができるはずなので、これでいいんじゃないかな。でクリックでなんかやりたかったんですけど、どうしたもんかな。まあそれを開きたいって欲求はありますかね。ちょっと待った、あとで。でこれ終了させて、もう一回エレクトロンのヨーロッパ起動して、サーバーズはなしと。でいや、はい、これ起動してサーバーズが増えて、うん、こうなると。あ、これってクリックリゲームなのかな。はい、じゃあここにクリックイベントを作りましょうかね。このウィンドウを有効、前面に持ってくるみたいな、フォーカスアテル的なことをやればいいかな。ちょっと入っていかなきゃいけないのはめんどくさいですけど、クリックでアシンクで、Windows の K のウィンドウにフォーカスがあるので、これ読んであげたいと。クリック起こってんぞ。順番が違うっつってる。はい、こんな感じかな。はい、一応こっちのクリックも効くんだったらこっちの方がいいよね。どっちにも追加しておきましょう。ランパック、なんかさっきはクリックしても何も起きなかったんでダメな気がするんですが、まあまあまあやってみた方がいいですね。でエウロパを一回終了させて起動、はい、これでいいと。でサーバーはなしと。で、一緒と起動してあげると。はい、でこれで一個で、もう一個起動してこれで二つありますと。でサーバーでサンプル3が今上になってますね。これやっぱダメだ、クリックが効かないんで、8888と8889で起動していて、888、よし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 、で8889と、うん、いいかな。ちょっと入ってから言えないのは辛いですけど、まあこれでフォーカスの移動までできるので、もうちょっとって感じですね。あとはここクリックしたらサーバーっていうかブラウザーで開いて、でアクティベートみたいなのと、あとはチェンジ、ルートパスみたいなものを作っていきたいなと思ってるんですが、それはちょっと後にしましょう。はい、ということで、無事に、メニューに、起動中のサーバー一覧が出るようになったので、これをバージョンの 0.2.0 でリリースしたいと思います。
はい、コミットはちょっと後でやっていきます。ということで今回は以上、次回お楽しみに。チャンネル登録、高評価、コメントお待ちしてます。では次回。